よーい、スタート。映画監督の太田です。昨日に続いて、令和新選組、大阪まで応援に行ってきました。無事に、座席数じゃないや、議席数も伸ばし、大いなる躍進、支援者の方は、いや、これやっぱ2桁、結局何言った、333、9人、9人か、あ、メロリン9、9人、ツイッター X でね、メロリン9って書いてる人いて、これ面白いし、なんかキャッチフレーズだなと思ったんで、当選者の人数、今回の衆議院選は、メロリン9にちなんで、ちなんでないですけどね、9人となってます。で、これやっぱ2桁いかなきゃダメだよとか言う人いるけれども、いや、それこそ、本当に下手したら、ね、2人とか3人ってこともありえたし、で、最低でも6人って言われていたので、それが9人っていうのはもう大飛躍だと思います。で、それについて昨日もいろいろお話、僕もカメラ持ってね、撮影に行ってきて、で、ね、八幡さんなんかとは結構お話できたし、で、他の方々はね、もうそれと太郎さんとかもヘロヘロで、僕も今病人でもう無理して大阪まで行ってきた。で、昨日もダウンしてたんですけれども、あちらも病人で、僕が退院してきて今リハビリ中なのに、太郎さんが入院して、その辺のうちにあれね、退院しましたけれども、かなり無理してただろうなというのもあったりしてね、もう声かけたりとか、元気でもなるべく声かけないようにしてるんですけれども、で、その衆議院選ですね、もう脳死んでるのでね、言葉が間違ったこと言いそうなんで、で、昨日、新聞をたくさん紹介しましたけれども、新聞というのは選挙が終わって、で、だいたい0時、夜中のね、1時、2時ぐらいまでには入稿、つまり印刷会社に入れなきゃいけないんですよ。ネットと違って、もうそのままでピュッと押したらピョッと出るってことじゃないんで。だから昨日紹介した新聞、これ昨日の新聞かな。28日です。昨日紹介した新聞っていうのは、数字がまだ確定していない、ものだったので。で、テレビね、テレビ、ネットで皆さんも知ってると思うので、その情報をお伝えするというよりも、ちょっといろんな、それを、ネタにじゃないか、魚にでもないけど、ちょっと、いろいろ、お話ししたいので。で、また今日も、朝から、大手新聞をたくさん買ってきました。はい、読売新聞。で、僕もまだね、今買ってきたばかりで読んでないんです。で、そこからこう見えてくることなんかちょっと考えていきたいんですけどね。まず、ヘッドライン。見出し。一面の見出しっていうのが、新聞社のこう、意思とかも反映されてるんでね。いきなりも、脳梗塞で漢字読めないんだよね。部分連合、国民に、打診、かな。つまり、自民人数がこう、与党をやっていくには足りないんで、で、国民民主党に、部分的に連合しませんかってことを、こんなこと解説しなくてもね、皆さんの方が絶対よくご存知だと思うんですけど、というふうな、つまりもうボロ負けしたんで人数足りないし、で、下手したら昔 の小沢さんにやられたみたいに、小沢一郎さんにやられたみたいに、連合軍を作って政権取られてしまう可能性があるんで、それでこうそれを補強するために、だって今だってっていうか、ここしばらくもそうですよね。公明党がいなければ与党政権を維持できない状態がかなり続きましたよね。で、今回は、公明党入れても足りないので、どこかの党を引き込んで、それも引き込んでしまうと、いろいろこう、またいろんな権利とか、そういうふうな権限を取られてしまうので、多分、部分
的にやろうみたいなことを思ってるんじゃないかなと思うんですけれども、ちゃんとね、辛そうな、総理の顔、誰だっけこの人、石破さんの。あのね、なんか見ててね、石破さん結局これで責任取って辞めないって、今辞めたらついこの間ね、総理になったばかりなのにっていうのもあるだろうけれども、多分ね、彼は何らかの使命を帯びていてね、それを実行していくので辛いけど耐えてるっていう感じがね、するんですけど、まあ映画屋の言うことなんでね、まあ真剣に聞かないでください。それで、つまり、まあこれ読売ですからね、こう自民より、っていうかね、もう自民の広報誌みたいなもんですから、っていうのはこう、国民民主党だと思うんですよ。こう細かい部分読めないんだけど、いや本当読めないあ、やっぱりそうだ、野党の国民民主党の玉木代表に対し政策ごとに、部分連合を呼びかける方針を固めたってな、やっぱりそうね。っていうね、もうちょっとそういう誰かに助け、他の党に協力してもらわないと、もうとても維持していけないってことなんですよね。で、ちょっとこれ、朝日新聞。朝日新聞は何と言ってるかっていうと、出所、あ、じゃあ、大きい方がありますね。崩れた一強、政権流動化。まあね、前今は今というか一つ前はどこだっけ、もう本当さっきから何回もという名前が言えない、公明党の力がなくても、数を足さなくても、一党で過半数を取って政権を自民党を取れたんですけれども、その今回は公明党入れても多分足りないはずなんですよ。だから、さっきのね、こっちの新聞が言ってるように、国民民主党を、引き込もう、部分的にね、しようっていうふうなことを言ってるっていう。で、だから、この朝日新聞も言ってることは一緒で、うん、でもね、思うのは、今回だって、まあ、今回ちょっと危ない話もしてしまうので気をつけないと。もうだって、この、1回目っていうか、この選挙後に、昨日配信したやつがね、すっごい、視聴率っていうか、再生回数だったんですよ。なんか、1万人以上確か見てくれて、いや、僕なんか1年かかっても1万人見ないですからね。っていうので、あんまりやばいことを喋ったら、なんか大変なことになるかなっていうね、もうなんかすごい炎上して、何言ってんだ、あバカ野郎とかね、いうの来そうなくらいね、のこともあるから、まあ、ちょっぴり、まあ、僕は別に政治評論家でも、ジャーナリストでも政治家でもなく、単なる映画監督でございますからね、もう、それも、そういうファンタジー映画を作ってる監督なんで、あんまり真面目に聞かないように。で、でも思うのはね、なんで石破さんは就任してすぐ、本当に、一月以内に解散総選挙しましたよね。で、自民の人気って下がってたんですよ。その前のサラリーマンみたいなパッとしない総理がいましたよね。でも人気もなくて、本当ね、脳梗塞で脳死んでてね、こう人の名前、固有名詞がね、本当出てこないんですよ。で、まあ、皆さん詳しい方が見てると思うんで、あいつね、わかるわかる、いい、次ってと思ってますけれども、思ってると思いますけれども。で、落ちてきて、で、そこでイメージ変えてっていう時に、女性の、なんかガンダムに出てくる、女の、その名前もまた出てくるんだ、キシリア。キシリアザビみたいな感じのおばさんいますよね。で、それと戦って、で、勝って選ばれたんですけれども、あの辺からちょっとね、怪しいなーっていうね、まあ、もともとというか、今も、ね、映画監督やってますけどね、もともと僕は昔ね、探偵になりたかったんですよ。シャーロック・ホームズってあれだな、明智小五郎とか金田一耕助みたいな、推理小説ばっかり読んでて、で、だから、刑事コロンボとかも大好きで、で、もう古畑任三郎とかって、また普通の話だとそっちで話しとれるんで、好きで、そういう、
もうすぐね推理しちゃうんですよ。でなんだかそれ筋が通らないんですよね。いや、細かいところが気になるのが私の悪い癖っていうね、右京さんのような思いした時に、なんで、この人石破はこんな早くに選挙をしたんだろう。だってあの自民の人気かなり落ちてたわけだから、やれば絶対負けるの分かってるじゃないですか。今回の結果ね、自民関数割れとかやっぱ書かれてるけど、当然そうなりますよね。なのになぜやったかで、その理由も確かね、言ってないですよね。なんだか急に、それも確かに就任する前、総裁に、自民党総裁に就任する前は、確かに来年やるとかね、総選挙来年とかって言って、とにかくすぐとは言ってなかった。それが、総理というか、総裁になった途端に、10月下旬にやるとか言い出して。なんでそんなことして、その理由もわからないし、今やったら絶対勝てないことわかってるし、まあ、この結果になることはね、ボロ負けすることは、あれ、もう一回心配。違う、これ昨日のか。こうなることはわかってたわけですよね。っていうのは、何かそこに、そうなることがわかって いながら、そうせざるを得なかった理由が本当はあるんだろうな、っていうね。まあ、それは順番に考えていきましょう。それで、なんだっけ。うん、そういうのがあって、でまあでもその そこがあったことで、まあ我らが令和新選組はもう大飛躍することができて、したんですけれども、まあそこでね、ちょっと昨日話しかけて話せなかったことがあるんですけど、立憲もやっぱ問題あるじゃないですか。決してね、あの、私立憲頑張れ、頼んだぞ立憲、まあ言ってない、頼んだぞ立憲っていう感じじゃないですよね。むしろもうなんか自民よりダメなんじゃないかっていう風な印象もあるし、まあもちろん、あの、いい思いのある人たちもいるんですよね。だけれども、まあほとんどがダメで、おまけにそれ今回トップになった、まあ枝野も大概イメージ悪かったけれども、枝野も戻ろうとしたけど、結局そしたらもっとひどいのが来ちゃってね、壊し屋って言って小沢さんになっちゃうのか、終わらせ屋ですからね。終わらせ屋の話以前しましたけれども、映画界にいる終わらせ屋っていうね、なんかそんな感じの人が来て、で僕はもしかしたら、立憲を終わらすためになんかね、巨大ななんていうかな、力でこう就任させられたんじゃないかなと思っていたら、まあ、もう僕その推理は大外れで、すごく飛躍しましたよね。だから。それでちょっと数字見てみましょうか。東京新聞によりますと、で、そう、数字もね、昨日配信したやつだと、まだ、その夜中ぐらいまで計算したものしか出てないんで、正しくなかった。まだ足りなかったはずな。途中なんです。で、こっち、今日の朝刊なので、正しい数字が出てると思います。最終的な数字が。それで言うと、衆議院が、自民191、公明24、で、立憲が148。ってことは、もう死んでるの、計算、数字の計算結構得意だったんですけども、暗算で、昔ね、小学校の頃、そろばん習ってて、で、そろばん教室で暗算のクラスもあって、3円なり4円なり5円なり6円引いてとかっていうのをやってたんで、結構ね、得意だったんですけど、今も全然ダメだから、ちょっとやってみますね。191人が自民党います。で、公明党が24人です。足すと215人になります。で、それに対して、立憲民主党は148人。だから、まあ、もちろんね、自民の方が多いんだけど、まあ、じゃあ自民だけで計算しようか。自民だけでいくと191人。で、立憲が148人。もう50人ぐらいしか違わないんですよね。で、維新が38人。で、他ちょっと、書いてる。他、社民が一人、保守とも確か新しいあれですよね、なんだと、が3人。で、参政党も3人。共産党が8人。令和が9人。国民民主党、さっき言った話で言ったのが28人なんですよね。
ちょっと話それますけど、令和が9人、共産が8人ってことは、令和は共産を抜いたんですよね。あ、これはいい話だな。なんか同じぐらいだったかな、昨日の段階確かね、同じぐらいでちょっと負けてるかもしれないとか言ったんだけども、抜きましたね。っていうか、まあ、ここにもやっぱりね、この世相、世情が現れていて、で、共産って、やっぱり、なんていうかな、もうずっと、自民に対して反対してきた、もう敵対勢力というか、で、まあ、昔はね、もうちょっと共産主義の動向とかって言われてなんかしていたけど、ある時もそういう共産主義だ、社会主義だじゃなくって、やっぱり自民を監視する大切な役割っていう、で、なんていうかな、そういう裏金とか賄賂には屈しない、そういう、もう社会主義を実現させようとか、共産主義を進めようとかいうふうなもう党じゃないので、そういう自民のやっぱり不正や何かをこう監視していく団体的なことを、まあ、少し前ですけどね、少し前、だいぶ前ですけどね、という存在だったんだけれども、まあ、僕が見ていて、ゼレンスキー問題、ウクライナのゼレンスキーの演説の、まあ、映像、中継を、議員会館でやったのかな、あれ。やったときに、終わったときに、みんなが立ち上がって、拍手した中に、だって戦争している当事者ですよ。プーチン率いる、ソ連軍じゃないや、どこだっけ、ロシアと、ウクライナのゼレンスキーが、まあ、いわば今戦争しているわけじゃないですか。それに対して片方の人の映像を見て、それプーチンの例えば映像、プーチンの演説と両方を見て、さあ、しっかり考えようって言うんだらいいけど、片方だけ見て立ち上がって拍手するっていうのって、いや、これ何とか思って。だってそれって、なんていうのかな、もう本当に、ナチスドイツの、イメージを思い出すような、なんかヒットラーが入るヒットラーとかって言ってるところにみんなこう手を挙げて、入るとかっていうふうななんか僕はイメージを持ってしまって。で、まして、戦争している、どちらが正しいか、どちらがどうかっていうのは置いておいてですよ。両方に、日本としては両方にやめなさいっていうふうに言うべきなのに、その戦争して最後まで戦うぞとかって言ってるゼレンスキーに、ね、そういう国民に武器配って、戦う者には武器を配るとかって言ってね、初期の頃やってましたよね。今どうなってるかって話はまたそれも置いておいて。で、そういう人にこう立ち上がってスタンディングオベーションするっていうこと自体がね、まあじゃあそれ頑張れ、ロシアに負けるなよ、プーチンをやっつけろって言ってる意味にしか思えないんですよね。で、そんなことを共産党ね、平和を目指す共産党がやってるだけでね、あの時のね、何だったかな、兄さん、C さん、神奈川とかね、いや、この人たち何考えてんだろうと思って、したときに、まあ、こんなこと言ってたから、なんか怒られそうだけど、もう結局、あ、この人たち昔の、なんだっけ、反対ばっかりしてて、今一人になっちゃったと、社民党の前、社会党と一緒で、反対することをね、しているだけで、実は裏で通じてたって話がありますよね。で、そういうふうに、なんていうかな、とんでもない政治をしている、それは反対してるんだけど、その両方実はつながっていて、その反対してる奴らがいるから国民は、よし、頑張れよとか、反対勢力頑張れよとかっていうことで我慢している。全部がこう、例えば戦争に向かっていこうとかって言ったら、いや、これは危険だと思うけど、いや、反対してる人たちがいる、この人たちを応援しようと言いながら、結局その勢力が反対派を抑え込んでいることになってしまっているっていうね。まあ、そういう政治手法っていうか、やり方がありますよね。この党はそれだったんじゃないかな。だから昔はそれが共産党じゃない、社民党、社会党だったんですよね。戦争反対と言いながら、実は、裏で、自民から、ね、こんな、トランクで紙袋をもらって、よろしくお願いしますっていう話とかね、もうそういう関係者が僕も聞いてるし、そういうことがまああったんですよ。っていうふうに、だから、なんていうかな、投票っていうか、採決するとき、その提案を採決するときに、わー、足してってさ、やめろとかね、委員長の席に詰め寄りますよね。
あの時ちゃんと、いつもはこの水差し、これコップですか、水差しが置いてあるんですよ。だけれども、その時に限っては置いてないんですよ。っていうのはちゃんともう予定で決まってるんですよ。行って、いやもう行ってきて、あの撤回しろとかって言って、俺たちは頑張ってるんだ、反対してるんだっていうパフォーマンスをしてるだけで、ね、前の日にこんなバッグで、いろいろ紙袋もらってるわけでね。で、紙袋っていうのはあれで、ね、これもそうです、それ届けた人がいるんですよ、その政治家で。もう今は政治家やってないですけどね、昔聞いた時に、なんかそのジュラルミンのそういう風な、なんていうかな、ギャング映画で出てくるような、こう、札束がカパッと入ってるような、あんなんで持っていかない。紙袋に札束を入れて、持ってって、先生よろしくお願いしますとかっていうね、ことをね、知ってたらしいんですよ。だからそういう、黒いカバン、黒革のカバンとかじゃなくて紙袋、それを持って普通に行って、各党を回ってたっていう、そうな、まあそういうことがあって、話がどんどんそれてますけれども、まあそこのね、ところもゼレンスキーに拍手するしていたあの党も、結局そういう補完勢力、反対することでその反対を抑え込む役割だったんじゃないかなと、私はね、邪推したりするわけですよ。で、その中で立ち上がって拍手しなかった唯一の党が一つだけあります。それが令和新選組、ね、で太郎さんたち、あ、それはだってここで立って拍手したらおかしいでしょ。戦争してる片方だけを応援するなんて絶対おかしいわけで、で立たなかったっていう、いう令和新選組が今回かなり飛躍したんでね、これはいいことだと思う。で、ちょっと話めっちゃそれましたね。ちょっともうちょっと その話はちょっと後で、時間帯は同じか、何分から出してみたんだ、まあいいや。で、それで、人数で言うと、まあもう一回戻りますね。ここから話されたんだ。自民が約で191、立憲民主党が148、50人しか違わない。で、それに、例えば公明が24いるから、そうするとまあ約75ですよね。で、だけれども、他の、野党と競合したら、完全に自公でも勝てないんですよ。野党の方が多いから。だから以前小沢一郎さんがやったような野党連合を作って、あの時なんてやつだったかな、もっとウルトラCでまとめて、やったのは新政党、ちょっとね、忘れちゃったけれども、っていうことが可能なんで、自民側は誰か野党の取り込んでしていかないと政権を保持できないわけですよね。で、それで、くしゃみで、選ばれたっていうか、狙われたのが、立憲じゃない方の国民民主党ですよね。で、国民民主党何人いるの？国民民主党が28人、あ、結構いるんだ。だからこれを取り込めば、なんとか運営していけるなっていうふうな今動きをしているっていうんですよね。政府のことをどうこうというよりも、令和新選組、まあ、そう応援なんでね、そっちの話をメインにしたいんですけど、ちょっと背景として必要なんで、ね、令和が、公示前が3人だったのが、で今回9人になりました。6人増えてます。それで、順番でいくと、人数が多い順にいくと、自民、立憲、まあ、ちょっと一回読んでみようか、これこんな読むの聞いてもね、あれでね、文字で見た方が分かりやすいんだけど、ちょっとこの辺出せるかどうか分かんないですけれども、自民191、立憲148、維新38、国民28、公明24、その次が令和9人なんですよ。だからで、今度逆にその下、令和以下のところを見ると、共産党8人、参政党3人、保守3人、市民、違う、なんだっけ、社民1人、無所属12人ってあるところを見るとね、この、令和が上の方に来ている。で、一桁組にしたらそのトップですよね。で、その上にいるのは、令和の上って公明なんですよね。で、そうか、維新は公明よりも多いんだ。だからこの辺、あとそうだ、立憲が148でしょう、うん、っていうのはやっぱり、
うん、その辺の期待があるということで。あ、そう、それでさっき、ね、言いかけたしたのは、だから、決して、立憲民主党頑張れ、ね、立憲民主党しかないぞとかって言ってることではなく、他いないから、とりあえず立憲に、とりあえず立憲で、とりあえずビールでみたいな形で、とにかく自民に対する反対票であって、決して立憲に対する賛成賛同票ではなかったと思うんですよね。で、だったら令和入れろよとかね、見てる皆さん思うと思うんですよ。立憲よりもやっぱり令和だろうとか思うんだけれども、やっぱり多くの一般の人たちっていうのが、やっぱりね、元太郎ってあれだな、やっぱり俳優、元俳優だろなのなとかっていう感じがまずあると思うんですよ。で、もう一つには、もうずっとこの10年マスコミがやっぱり令和新選組を完全無視してきたことなんですよ。で、ようやく最近NHK の投票数が実は今回少なかったんですよ。投票者数が少ないと大体自民や公明が勝つんですよね。固定票固定票があるんで。だけれどもえらい転換であれしましたよね。じゃあなんでその投票率下がったかっていう、入れるところがないからなんですよ。まあ、自民ダメだし公明は、信者じゃないしとかっていう。で、かといってな、立憲もな、信用できないし、令和よく知らないんだよ、だから行かないっていうのがまず基本にあったと思うんですよね。で、その次にちょっと考える人は、いや、これで行かなければ自民の思うつもりだ。で、自民の人たちって何が何でも雨降ろうが風が降ろうが絶対行きますからね。で、あと車で迎えに来て、おじいちゃん、選挙行きますかとかって言って回ってるような団体さんもいますからね。で、そういうところは、雨が降ったり風が吹いたり雪が積もったりあんま言わないでおこう、そういうふうなことがあった方がプラスなんですよね。で、今回そういう投票数が減ったってことはプラスなのに負けたっていうのは、そのやっぱり視聴者じゃない有権者考えたんですね。その時に自民公明って今までこんなことになってしまった、かといって立憲もなと思うけれども、立憲入れるってことで、まあ、立憲さん期待してるよ、あんま評価してないけど期待してるよっていう票がドガッと来たんだと思うんですよ。もうすごく、なんていうかな、状況が分かった判断力のある有権者の人たちがきっといるだと思うんですよね。で、なかなかでもそういう人たちの多くは、令和の存在は知らない。でも今回知ることができたし、ね、マスコミが扱いましたし、で、そうじゃない人たち、もともと令和を知っている、応援している人たちっていうのは、もちろん行きますからね。で、それがこの、令和9人。1、2、3、4、5位。6位ですからね、今人数的に言うと。っていうところまで来たっていう風な背景。だからね、もちろん皆さん努力して頑張ってっていうのもあるけれども、まあ、一つにはそういう邪魔。逆風ところじゃないな。圧力がなくなったっていうのも一番早い言い方。閉じ込められていた。そういう彼らを見えないようにしていた、まああれだな、霧が晴れてきたということも大きかったんじゃないのかなと思うんですよね。だからね、考えていくと今回もちろん令和躍進したことは嬉しい。で、自民はざまみろっていうね、これがもうもう報いだと思うし、するんだけれども、なんだかね、すっきりしないところがあって、いい方向に行ってるんですよ。いい方向に行ってるんだけれども、何かね、細かいところが気になって仕方がないんですよ。もうあと数日で、10月が終わってしまって。で、11月入ると今度は何があるか。11月、どこかの国でまた選挙があるんですよね。どこの国でしたっけ、で、そう、なんか候補者が今2人出てるんですけど、という感じで、なんかね、共通するものがありますよね。
というふうな、まあ、もう本当に映画監督、もの作るね、空想の話を作る、お仕事なんでね、あんまり僕のことは信用しないように。うん、でも、ちょっとこの現実を見ていくと、なんか時代の大きな変わり目に来てるような気がするんでね、ちょっと見続けていきたいと思います。またこんな話していきます。